主義と脱脳内設定構築完了すれば相方探し相方見つかり設定変更武器役攻め役缶詰めて再び構築脳内リビルド構築完了公約成立かっこいいやつ基本攻め役かわいいやつは基本武器役微妙なやつは声優で判断合わないやつは無理やり変更ストライクゾーンの範囲を学生中高生は許容範囲スポーツやってればポイントアップシーズンやってればなおさら OK 初期状態は慣れない程度これじゃトイレにも誘えないレベルが上がれば振り合い始まりついに始まる童貞ワールドレベルが上がるとキズまでやっちゃいつしか愛が最高潮に最高レベルで上手になったいが最中はレモンの香り設定なんて関係ない私が好きなら関係ない障害あっても乗り越えてやんよ好きなキャラ乗り越えてやんよ最終奥義妄想パワーでアンパンも食パンも当ててやんよどこのネズミはどこの政治家みんなまとめて乾杯か最近のようにつなぎの人が流行っているけど全然燃えない体型はいいけど顔がダメどこがいいのか分かんない水とか何それ美味しいの機械求めのどこがいいゲームはちょっと興味が湧いてるリーはアウトでおまけ程度妄想全開今日もこっちビールを振る舞い下役コースを妄想パワーでシナリオ決めてシチュエーションも一気にまとまるこっち終わればコンパイで発動リテン持って一気に近く小回り決めて魂込めてコアを埋めればコンパイで完了戦艦ポロピト艦今より私が妄想艦乙女のロードとかよけひたすら死を集めろ戦艦ポロピト艦今より私がオタク女子よ本心なんてないの恋したら負け一口だからいっぱい水で八百屋のエルサレム兄貴や親父もかかってきやがりキャラクターいればそれで解決獣になって当然擬人化獣人だったらバリカン発動ジャンルの障害軽く飛び越え世界の壁もぶち壊すアルゴミキャラでもカップリングカートゥーンそんなの関係ねえ八百屋のアクセルエンジン全開ベッドルーマーノンストップそれだけキャラを称えてやんよ特売会で称えてやんよ好きな作家は神扱い嫌いな作家はゴミ扱い今日も日記のページを開いてウェブ拍手で愛を告白彼は過去の中を取りウォッチングなんて当たり前飛び切る作家が出演すればスケボーを持ってアタックじゃんアルギー突然少女と恋愛2人が一気に急接近こんな展開ありえない放送崩壊ブレイクアウトこれはとにかく編集者せい世界イコール登録停止イコール先脳内デリートトラッシュボックスバーナー社長や夜勢かっこいいけどやっぱり好みは可愛い系ゴッコチョ高を最強伝説セーラー服でもよかったし小さなものから大きなものまで見るもの全てを受け止めか全部無機物関係ない妄想できればそれで OK 妄想全開今日もこうチビーロスまで下駅放送妄想パワーで真意を決めてプロレスボックスも一気にまとめ持ち込まればコンパイアスをペットに持って一気に書くキャラクター書いて魂込めてセリフを入れればコンパイアス完了戦艦ポロピト艦今より私が妄想艦野口さん爆弾持ってひたすら攻撃するもの戦艦ポロピト艦今より私青学女子よ男の友達なんてほとんど悪罪ひとひだからを愛している人は結局性別なんて関係ないんだ
ただ単に対象の相手やジャンルが違うだけで三次元には興味がないのは共通だろう。しかしありとあらゆる実態を聞いて笑っている二次元的な男性諸君、君たち一言ものも結局お前らがやってることも不女子とほぼ同類ですから。